さあこれから入れ墨なので堀さんの差し入れを買いに来ました。さあ到着です。いつもお世話になってるタトゥーアーティストの方、めっちゃうまいんですよ。でね、こんな感じで彫ってます。娘のねキスマークを彫ってもらってるんだけど、前の日飲みすぎちゃったから痛いんですよね。ヒリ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 痛い。こんな感じで完成です。めっちゃリアルでしょ。でもこれで1万5000円。